興味ないな。あんまし高く売れないんだよね。よいしょっと。液体ってのは厄介だよな。よいしょっと。重いしこぼれるし頭痛くなるぜ。これって素材だよな。てやん。てやん。あった。発見。これでいいんだよね。てやん。虫捕りなんてガキの頃以来だぜ。てやん。何が楽しかったんだかな。いらっしゃいませ。あれ、今日はずいぶん珍しい組み合わせですね。よう、ノム。ま、ちょっといろいろあってな。そんなことより、カティ、どうやらちょっと問題が起きているようです。問題？その後ろの子は誰？はじめまして、私ソフィーって言います。問題というのはこのソフィーのことです。少々長い話になりますが、順に説明します。なるほど、そんなことがあったのね。大変だったわね、ソフィーちゃん。はい、おっと、そういえば私はカトリーナ・バルバストル、この水晶の輝き亭の店主をしているの。ま、みんなからはカティって呼ばれてるから、ソフィーちゃんもそう呼んでちょうだいね。ノーム・ディモルティエと言います。このお店でカティさんに雇われている店員です。
は言いつつ、実質このお店を仕切ってるのはノームなんだけどね。もう一点、カティはこのロイテールの街ではサブリーダー的立場でもあります。だから情報が必要ならばここで聞くのが一番だと思ったのですが。残念だけど、もう一人のプラフターだったかしら。その人のことは私も知らないわ。そうですか。けどそういう事情ならエルフィーラ様に聞くのが一番手っ取り早いかもしれないわね。それってこの世界の神様ですよね。でも絶対に人前に出てこないんじゃ。普通はそうなんだけど、ただ一人エルビーラ様と会うことのできる人がいるのよ。エルビーラ様と最初に出会った人間であり、このロイテールの実質的なリーダー、ラミゼルだけは唯一エルビーラ様と自由に会って会話することを許されているのよ。へえ、この町のリーダーさんはラミゼルさんって言うんですね。おばあちゃんと同じ名前の人。まさかそんなことないよね。ソフィーちゃんどうかした？あ、ううん、なんでもないです。それでラミゼルさんはどこにいるんですか？それがね、今は用事があって町の外に行ってるのよ。いつ戻ってくるかとかはわからないんですか？悪いけど私も聞いてないのよね。ま、どこに行ったかくらいは調べてみるわ。ありがとうございます、カティさん。じゃあ待ってる間に街を案内して。それよりアレット、何か忘れてるんじゃないかしら。え、あ、やっぱり忘れてたのね。あれほど急ぎだって言ったじゃない。まあ人助けしてたって事情は分かったから怒りはしないけど。ごめんなさい、すぐやるから許して。あの、依頼って何のことですか？うちのお店には町の人たちからの依頼が集まる掲示板が設置されているんです。依頼者はそこに自分の頼みと報酬を書き込むことで、それを見た誰かに請け負ってもらうんですよ。私もある魔物の素材が急に必要になってね、アレットに頼んでたんだけど。魔物の素材ですか？それなら私もお手伝いできるかも。え、いいの？うん、ずっと助けてもらってばかりなんだし、これくらいはさせて。それなら私もお手伝いしましょう。微力ながら力になれると思います。ソフィーさん、プラフター、錬金術師の優しさに感動だよ。あ、俺様は別の依頼があるんでな。じゃあな、頑張れよ。白状者、ケチ用心棒。せっかくソフィーさんたちも手伝ってくれるなら、依頼を受けるところからやり直したらどうですか？そうすれば他の依頼を受けたくなった時にもどうすればいいかわかると思いますし。そうね。それじゃあソフィーちゃん、依頼の受け方と報告について教えるわね。
どの依頼を受けようかな。これならきっと大丈夫。ソフィーちゃん、そうそう、これで依頼を受注したことになるわ。やってみると簡単でしょ。依頼の内容と今回の場合はどこでその魔物を見つけられるかも依頼書に書いてあるから。依頼内容を忘れちゃったらいつでも依頼書を見返して確認してね。わかりました。それじゃあ行ってきます。よいしょ。